以前は高校の指導者やってたんですけども、ちょうど統合でチームがなくなった時に、こちらのチームの指導者してた人間が、まあ、高校の後輩でした。そのきっかけで、指導に携わるようになりました。まあ、チームはですね、常に明るく元気に前向きに、周りの人に感謝して、野球ができるようなチームを目指しています。それはやっぱり多くの人に憧れてもらえるようなチームであるべきじゃないかなと思って、日々そういうふうにやろうとしてます。なかなか難しいですけど、はい、学年に応じて、まあ、成長過程はあると思うんですけども、周囲に対して気が使えたり、まあ、気が利くとか気が回るとか、まあ、そういう選手であってほしいなと。まあ、それが視野の広いプレイヤーにもつながるような気がするので、そういう選手であるために指示を出したり、指導したりしています。日々の練習自体は基本的には実践の形が多いようにしているので、まあ、その中で、まあ、決めてるんですけども、やっぱりチームの色としては機動力を使いながら塁を進めて1点ずつ取るっていうのがチームカラーなので、それに見合ったような打順にしてます。体力はですね、年々、まあ、練習すれば向上していくんですけども、その前に走攻守の技術的な理屈ですよね、理屈を理解させてプレーに活かせる選手に育てようとしてます。この理屈を頭でしっかり理解してないと、ただやってるだけで考えれない人になってしまう可能性があるので、体力バカになってほしくないので、理屈を一生懸命教えてます。まあ、いろいろ求めることはあるんですけども、一番気にしてるのは、上手い選手よりも強い選手になってくれと。やっぱり上手いと強いはちょっと違う、一見同じようですけど違うような気がするので、まあ、先々のことを考えても、上手いよりも強い、ここ一番強いとか、ここの守りが泥臭くても何とかするとか、なんかそういう強い選手になってくれということを求めてます。練習から緊張感ピリピリでやるようにはしてます。やっぱり練習でできないことは試合で当然できませんし、練習は試合のように、試合は練習のようにということを常日頃から言ってます。あまり最近筋トレとか流行ってないような気もするんですけども、まあ、筋力アップのトレーニング、体力アップのトレーニングは強めに入れたりするのと、それよりも何よりも精神的に自立した大人っぽい中学生、大人っぽい選手に成長して高校野球に挑んでほしいなと思って、自立を促してます、一生懸命。やっぱり一生懸命練習をできるっていうのは才能だと思うので、やっぱり一生懸命やるっていうことですかね。そうですね。チームの練習自体は月、火、木、まあ、土、日というふうに、まあ、平日も3回やってるんですけども、まあ、休みは2日間あります。まあ、その時にですね、まあ、軽い怪我とかもあると思うんですけども、その時に自分で、ここが痛いから、こういう病院に行こうとか、アイシングだとかストレッチだとか予防の措置を取ろうとか、まあ、またまた、家族も含めてそういった意識があるっていうのが非常に大事かなと思ってるんで、まあ、痛いところがあれば正直に私どもに言っていただいて1週間空けたりすることが一番ですけども、それよりも何よりも怪我をしない予防的な動きを意識的にやるっていうことが大事なんじゃないかなと。まあ、チームの結果が出ることが一番楽しいと僕は思ってるんですけども、まあ、あとは努力した選手が、しっかり努力した選手が成長して、いい活躍をするっていうのが一番楽しいかなと思います。まあ、グラウンドでは、起こることも叱ることも当然あって、まあ、ピリピリ緊張感を出して、やること。そしてグラウンド外では仲のいいおっさんでありたいなと思ってます。バッテリーを中心に安定感のある守りで失点をとにかく少なくして、機動力を使って、
1点1点取るようなチームです。昨年の3年生がですね、少人数だったため、2年生からレギュラーでの経験がある人が割と多い年だったので、チームの立ち上げは非常にスムーズにいきました。で、秋口は非常に成績も出て、良かったんですけども、一回中だるみして、大事な大会で勝てない時期もありました。で、まあ3年生になった段階で、また最後は一致団結して一丸となって勝利を目指せるいい雰囲気で試合ができるようになったなと思ってます。インタビューを受けるキャプテンのエースの石坂です。左のスリークォーター的なピッチャーなんですけども、まあスピードもあり、緩急も使えて、とにかく強気に試合を作ってくれるところです。まあ平日の練習は7時から9時までの2時間の短時間なので、実践と集中力を持って実践に近い形の内容を中心としたことを無駄ないようにやってます。チーム全体で35人ぐらいいるので、間を空けずに次々にやること、とにかく効率を上げるような練習をしてます。このドラゴンズカップ素晴らしい大会に参加できることに感謝して、まあ、3年生を中心に実りある試合をしたいなと思っています。あまり強いとは言い切れないチームですが、一戦必勝で上位進出を目指して頑張ります。 Baseball 1